1月のですね、半ばにこの今前を歩いてるウサギ2匹連れてるのは私の妹 A さん、彩香さんなんですけど、 A さんと共にですね、あの新潟県の越後湯沢駅の近くでもないですけどにあります、石内丸山スキー場に行ってまいりました。同じ板の人がいるということで彩香さん喜んでますね。この7時9分出発の谷川河原湯沢駅ですね、大宮から乗りまして、次がいきなり越後湯沢、次が河原湯沢みたいな、そうですね、すごい早い、もうスキーのためのウィンタースポーツのためのなんか新幹線という感じで、早朝ですね、朝日昇ってきました、おはようございますね。でこのパンをむしゃむしゃ食べながら乗ってますと、トンネルを抜けると、はい、そこは雪国でした。拍手。もう本当に1月のなんか頭に東京の方ね、めっちゃ雪降って、めっちゃでもないけど雪降ってたのが信じられないぐらいの雪でした。で駅着いて1時間もかからない、50分ぐらいで着いて、なんかモクモクしてないと思って下を見たところですね、はい、健康の天使、これは庭湯ですね、温泉のポカポカしててすごく気持ちよかったですね。で本当に彩香さんはもうウィンタースポーツ大好きな、ね、私と違って運動神経抜群の方なんですけどもこの JR スキースキー30周年のポスターをね見ていたら、こんなポスターを見てるのお姉ちゃんぐらいだよと言われました私はですね、この中に楽にこう2回続いてるんですね。私はこの愛に行き恋をしろというポスターすごく好きです、本当に普段から使いたいいつはい、でこんな感じで到着しまして、今は雪降ってないんだね、すごくない？あ、そういうとこからバスク来てくれるの？場所違う、場所違うの、すごい、うん、やめて、この間の雪でそれは特訓したから、本当に失礼しちゃうって、運動神経いいからってね、ムカつきますね。でも本当にすごい雪じゃないですか、こんなに積もってて、でもこの時はまだ朝なので雪は降ってないけど、こんなに積もってて、私そんな予定ないけど雪国にお嫁には到底行けないなと思いました行くなら沖縄とかがいいですね。で、はい、到着しました石内丸山スキー場、ロッカーがすっごい綺麗でした。しかもこの日平日で人もすごい少なくて、こちらが彩香さん A さんですね、でもう一人いたんですけど、すごい綺麗でしょ。え、これに乗るんですかね、え A さん、これに乗るんですか、これ。へえ。え、楽しみ？楽しみ？うん、何があって？ほら、これが正面、うわ、家の目の前にあるの、どういう感想？アトラクションみたいな感じだよね、確かに。え、これっていろんなリフトあるじゃないですか、うん、どれに乗るんですか？これだよ、全部同じ、リフト、リフト、ゴンドラ、リフト、リフト、ゴンドラで、うん、こっちのチェアの方はすごい金かかってて、あったかいんだよね。へえ、私が乗るのは四角いやつ、彩香さんも一緒に乗る、あ、すごい、なんかキャー、すごいね、真っ白、じゃあ、あれ、すごい、私はゴンドラ、すごい、なんかすごい無責任な楽しみ方を私してるみたいそう、はい、どうぞ、ありがとうございます。え、そこに刺すんだ、いやいや、面白い、してましたよね、ボードで、さっきなんか防具なしでって言われてましたけど、そうです、私は今回ですね、スキーもスノボもしないのにスキー場に来ましたでも石内丸山スキー場はそういう人でも楽しめる場所があるんですよ。なのでこういう機会でもなければ
彩香さんなどこのようにねウィンタースポーツ好きな方だと一緒じゃないとこういうところにはもう来ないので来てみました。で本当にそういう人でも乗れるようにゴンドラがさほらこういうリフトじゃなくてこの全部覆われてるタイプのゴンドラがあってすごい良かったよ。でなんか暖かいっていうか風当たらないからねすごいいいですよね。でもね私ねそういうところ行くのにウェアだけバッチリ着てんのだから何者って感じだよね。傍から見たらお前はやらないんですかみたいな、こんなウェア着てるのになんでこの人だけなんかずっと何もしないで歩いてんのってなると思うけど、まあでもそれもありだよね。とても楽しかったですよ。あっち側だから、うん、どっち？ちょっとねえあのさ滑る人のA さんが早い、急にめっちゃ深いから沈む。聞いて、あやちゃんが出発して、うん、いきなりこけたよ。あ、本当だ、絶対こけてる。なんでボーってなったの。なんで早いね。なんでこけるの？こける要素がちょっとよくわかんないんだよ。雪が深かった。ね、楽しい？一人でやってて楽しい？うん、誰も入ってない。やば。私余裕でここで半日いれる気がする。じゃあ10時からだったので、うん、じゃあね、一旦私は下に戻ります。降りるときも普通にさっきのとこからピッて行けばいいんだよね。ね、疲れる、痩せそう。いいじゃん。じゃあね。そして彩香さんはてっぺんのリフトに乗るのでした。すごい、おのおのが楽しいことをしているスキーですね。とてもいいです。さて次回ですね、このような暖炉がありまして、本当にオーストリアハウスだっけ、なんか本当に私本当に半日というか1日ここにいられる自信しかないですね。後ほど次の動画で紹介するのでぜひぜひ楽しみにしていてください。とても暖かいですし、いろんなお食事、いろんな飲み物、スイーツなどあってすごく楽しかったです。で、この外のね、さっきここから到着したリフトね、到着したところが見えるところもあって、なんか別のリフトもね、たくさんあるので、よかったら次も見てください。